崎空港に着陸いたしました。本日はお急ぎのところ、使用機到着遅れのため、出発並びに到着が遅れておりますことをお詫び申し上げます。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には、手荷物が滑り出ることがございますので、十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。座席の上の天井は低くなっておりますので、座席をお立ちになる際にはお気をつけください。また、お降りの際には、携帯電話などのお忘れ物をなさいませんよう、シートポケットやお座席周りなどをお確かめください。機内でのスムーズなご搭乗と確実なお手荷物収納のため、次回ご搭乗の際にもお手荷物の貨物室へのお預けにご協力いただきますようお願いいたします。空港周辺の天候は曇り、気温は8度でございます。いよいよ立冬を迎え、冬が駆け足でやってくるようでございます。皆様、どうぞこの先もご自愛の上お過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー JR にお乗りくださいましてありがとうございました。